Maybe watch that sky. Wow. ガンダリバ。まだ6時なんだよね。はい。Waiting. No food. Sorry.Hello. Hi. Hi. Hello. Sexy oy.Magbili ako ng Dito ka diba mamaya? Opo. Oh, sige, pag-uwi namin. Sige tayo. Uh-uh. Uy, lucky. Open sesame. Mayong gabi! Happy New Year! Hi Andy. Hi Andy. Hi Pepsi. Hey, wow. What's going on? Today is my first month of my granddaughter. Lola siya. Ay, ano yun? Ay, see. 10 years old. GB birthday just, ano, plus GB. Ah. Dati, Pepsi. Ha? Grabe sakit ko. Ang sakit ng lip. Pati, oo, tingnan mo. Hehehehe. Ah, ang isa. Ako ito. Come on. Come on. Pepsi. Hey. Ang sakit ng lip. Hey, ito. Ito. You don't like from my hand? Actually, it's our... Sorry. Sorry. I see. In here. Hey. Eat it. Huh? Don't be nervous. Wow. Wow. Wow, whole chicken. Yes. This is our... Open your eyes. Wow, gorgeous. Mirador Brandy. Totally. Wow. Yes. What a gorgeous dinner. Yeah. Oh. Amazing. Yeah. Nice time. Wow, many young girls tonight. Ayan. Hmm. Eh, magiging... Oh, tabi-tabi kayo dyan. Para makita yung GB ni, ano? Picture ni GB. Yeah, okay. Hmm. Usog ka dito, Bio. Oh, ayan pa si na Dominic. Family scheme. Saan? Ay, at saka si ano? Siya nga, siya ulta. Hi. Hi, sa YouTube. Kita yung GB, di ba? Picture ito mo. Jade Collection. Picture mo sila. Ayan na. Tignan natin kung sino mas magandang camera, ah. Siyempre, camera ko maganda. Branded ko. Ayan na. My phone is branded. Wow. You take the, ano din, photos ko kanina? Picture mo na sila? Sama mo yung this maganda? J, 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 J. No, sorry. Not... Bakit walang 1, 2, 3? 1, 2, 3. Oo, yan, yan. Pose, wow. 1, 2, 3. Happy birthday, GB! I'm 1 month year old of my granddaughter, A.E. Si A.E.
Rural. Bakit AE? Yeah, Ruralita. AE is a meaning of Aldea Elis. Wow. Yes, very long name. Kain na kayo ka? Hmm. Kain na kayo. Bukang-bukang. Hapon na kayo. You, who want to rise? Wow, me. Me daw. Yeah, I'm the one who's serving food. Okay. Salamat ka, Chef. Is this official or? Palayaw. Palayaw. Nickname. Palayaw. Palayaw. Okay. Palayaw, I will say, ano. I will, yeah, maybe after. Sa kwarto na lang tayo, di ba? Oo. Sa prank. O, di ba? Wow. Kami na, sa tulita na. Ang bulunan? Ang bulunan. Oh, may drinks na sila. Oh, mali pa picture. Hindi naman ako natuluyan. Ikaw talaga, Tim. Hindi niya pre ko nga kasi kailangan paano. Ako nga. Bakit siya kawawa? Hindi pa ako natuluyan. Hindi na pre ko lang na magtagal pa yung buhay mo. Sarang ka pang matulog. Natural. Dito pa nga ako nagkakain. Makanya talaga.皆さんこんにちは。今日もフィリピンパラワンとプエルトプリンセサからお送りしています。先に見ていただいたように、夕べですね、1月24日、アンディ、近くにいるね、スイス人の友達ですけど、アンディのうちに招待されて、行ってみたら、ただね、夕飯食いに来いって言われたんで、行ってみたらなんか誕生パーティーだということで、あんな感じでね、賑やかにやってきました。で、今ね、ここの、まあ、プエルトプリンセサってところのこの場所に住んでて、非常にね、快適にやってます。近所の人たちとも、犬たちとも、犬たちは言うことないのか。いい関係でいます。もちろんね、中には、ちょっとね、嫌ってる人もいますね。ちょっと離れたところだとかもいますけれども、まあでも総じてね、平穏に暮らしてます。そういうのは僕のことを嫌ってる人って、そういう話をね、昨夜そのパーティーやって、みんなが、みんなっていうか、あの食べに来てた子供たちなんかが帰った後で、アンディと二人でね、アンディの編集室に入って、うるさいわけですよ、外は。女連中がわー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 喋ってるから、編集室に入って二人で話しててね、そんな話が出たら、やっぱりね、アンディのことも嫌ってるみたいで、僕ら外国人じゃないですか。だね、外国人に対してっていうことなのかな。なんか嫌ってる人がいて、アンディが言うにはね、なんか嫉妬混じりのね、いろんなことがあるんじゃないかなんて話してて、まあそれもね、確かなんですけれども、非常に、僕にしてもアンディにしてもね、平和に暮らせてます。ちょっとこの葉っぱうるさいな。アンディもね、あのマニラ近郊で、あのラスピニアスとかカビテの何箇所かで住んでたことがあって、僕もね、カビテは2箇所で住んでたことがあって、まあ、近所との揉め事でね、頭悩ませたこともありました。アンディもあったそうで、で僕の場合はね、バランガイに行って、ただバランガイキャプテンが、お前はね、なんで外国人なのにここに住んでるんだって言われちゃって、あれはショックだった。アンディもね、同じような経験を、同じカビテのダシマリナスってところでね、そういうことがあったようで、別に僕らね、その、外の常識を持ち込もうとしてるではないわけなんですよね。ところが彼らにしてみれば、このフィリピンのローカルの場所でね、そういうことやってた、まあ、普通にフィリピン人が苦情を持ち込めば受けてくれるんだろうけど、やっぱり外国人がそういう苦情を持ち込むと面白くないってことなのかな。だって常識で考えれば、僕が最初に住んでたのはこうタウンハウス、長屋式のね、1階2階が、2階が使えるようなこう長屋だったんだけど、そこで隣んちがね、誕生日パーティーだっつって、あの一体型のね、ハイパワーのカラオケをレンタルして、朝まで大ボリュームで、外に置いたんですよ、カラオケ。普通に考えれば寝らんないじゃないですか。で、苦情言いますよね。フィリピン人だって文句言いますよ。そういう状況、まあ、アンディのところも似たようなことがあったんだけれども、まあでもね、運のいいことに、やっと、アンディたちにしても、僕にしても、やっと
たどり着いた平穏に暮らせるところで、まあ、本当にね、このフィリピンのローカル、まあ、ローカルってまあいろんな意味があるけど、まあ、中レベル、あるいはそれ以下ぐらいのところで暮らしていくって、本当にね、この隣人、このネイバーたちがね、本当に、重要な鍵を握ってますね。そう思う。いくらこっちがね、こうフレンドリーに行こうとしても、外国人アレルギーみたいなある人がいるのかな。まあね、うちの愛犬パオがね、外に向かって吠えてるけど、気に入らないトライシクルが来てるのかな。そんなことをね、まあみんなが帰った後ね、編集室に入って1時間ぐらいかな、1時間そんなことを話して帰ってきました。本当ね、難しい部分であるんですよね。だから、フィリピンに来てね、まあ、フィリピン人の奥様と一緒にでもこう、移住してきてね、住もうって計画している方、本当にその住む場所によってね、いろいろね、難しいですね。まあ、その奥さんのね、生まれ育ったところ、本当の近くですとか、一緒に住むってことでしたら、馴染んでるんでね、その場所にいいと思いますけど、ちょっと離れたところにでも住もうとすると、外国人じゃないですか。日本人がこっちに来て住むっていうと、だからね、いろいろそういうことが起こりうる可能性がありますね。で、できるなら、なるべくね、フィリピンでもこう、なんていうのかな、高所得の層が住んでるところ、高級サブディビジョンとかそういうところでしたら、別に、外国人が住んでもね、金銭的に嫉妬されるってこともないでしょうし、平穏に暮らせると思うんで、まあでも本当にね、こういう僕が今住んでるようなところ、こういうレベルのところっていうのは、それなりにね、楽しさもあるんですよ。ただ難しさもね、すごくありますね。楽しさっていうのはね、その、なんていうのかな、ベタな付き合いですかね、そういうのもあるし、まあ、難しさっていうのは今言ったようなところで、で、今度高級住宅地、塀に囲まれてね、高級サブディビジョンなんかに行ってしまうと、今度ね、付き合いがね、結構希薄になってくるっていう部分もあるんですよね。なんて言うんだろう。それぞれが自分の家の中、こう塀の中、塀に囲まれてるところでさらに塀作って住んでるところもあるわけで、よそとはね、付き合いたくないっていうところも結構僕は感じたことがありますね。まあそういうところでもね、なんかこう、見栄の張り合いみたいなのが実際あったりするんですよ。フィリピン人ね、金持ちも多いです。で、昔からの金持ちってね、そうでもないんだけど、なんかでポンって一発当てて成功したい人っていうのはやっぱり、特に女性が多いのかな、その見栄張っちゃうっていう、男もそうか。まあそういうところいろいろね、難しいことがあります。これはフィリピンでも日本でも一緒かな。フィリピンの場合特にね、この僕らがいるようなこの中クラス、中届いてないのかな、この辺のレベルにいるとね、そんなことがいろいろ出てきますが、最終的に夕べね、アンディと話してたね、結論として、でも俺たち今いいよねっていうのは、いい暮らしができてるよね、この周りとの関係でですね、平穏に暮らせてるよね、なんてことを話してた夕べでした。パーティーでした。まあ、みんな、アンディも優しいんですよ。で、近くのね、その、リタがよく付き合ってる人の息子の誕生日っていうのも、なんだろう。貧しいところではないんですが、子供がたくさんいるからね、一人一人の誕生日にそんなに料理をたくさん作ってみんなを招いてっていうことも今回ね、実はできなかったんですよ。それでアンディがね、やってあげたって、その一家のうちの息子の一人がね、アンディの仕事を手伝ってたんですね。その音楽の、なんていうのかな、編集までいかないな、送られてきたファイルをこう耳を澄まして聞いてノイズを除去したりっていう仕事をしてたんですね。そこんちの息子が今いくつだろう、22、3になるのかな。で、アンディもいろいろその仕事を教え込んで、結構いいね、その給料を渡してたんですよ。まあ、一般的にね、こうフィリピンで4年生の大学を出て
いい会社に就職しましたっていうぐらいの、うん、給料を渡してたんだけれども、その並びのね、ちょっとね、バプティズムの教会があるんだけど、彼は信者でね、そっちにこうずっとなんかがあるっていう時は行ってたんだけど、こうどんどん入り込んでしまって、今そこでね、一緒に働くみたいになっていて、で、アンディのところにね、メールを送ってきて、教会の方に専念したいから仕事ができないなんて言ってきてね、アンディもショックだったんですよね。一生懸命教え込んで、やっとその難しくない仕事をね、任せられるっていうんで、アンディも楽になってね、今度ちょっと手の込んだ編集とかそういう風に行けたんだけれども、彼に渡してた給料を聞いてね、で、アンディ、分かった。俺が彼の椅子をね、こうテイクオーバーする。まあ、彼の仕事を俺がやるよって、そんだけ金くれって言ったらね、アンディが僕の顔じっと見て、だってさ、編集室に一日座ってらんないでしょ、ダメって言われて、まあよく分かってますよね。そんな話をね、ゆうべもしてました。まあちょっとまた今日も日記的なこう、ビデオを撮っていますけれども、今日がね、1月25日で、ものすごく天気がいいです。今、パオがね、横に来て、あくびをしてますけど、眠いのかな。ねえ、パオくん。うん？よいしょ。ああ、こんな風にね、今日ものんびり過ごしています。今日何やろうかななんて考えてますけれども、今日はこの辺で失礼します。